宮ヶ瀬に来ています。写真を撮りに来ました。ここはカヌーの乗り場、カヌー遊びができる場所です。水は綺麗ですね。今日はジンバルを持ってなくて手持ちで、撮影してます。アクティブ手ブレ補正、だけですね。このように歩くと左右に揺れてしまいます。水はこのように綺麗ですね。透き通ってます。なんかここに立ってたら鳥が寄ってきたんですけど、向こう岸にいっぱいいますよね。鳥がいっぱい。この距離感というか、来た来た来た。上陸してきました。泣いてる泣いてる泣いてる。
鳴き声がしますね。この隙間からちょっと近づいてみますよ。この隙間の先に鳥さんがいたので、いますね。でかい。なんか白い鳥さん。近づいたら飛んでっちゃうかな。ニョキニョキしてる。首が長い。これ以上近づいたら飛んでってしまいそうな。飛んでっちゃった。飛んでってしまいました。このような噴水。橋。